チャンネルのマサです。今自分が乗っているこのジムニーにはハイブリッジファーストさんのパワーチャンバーと、あとそのパワーチャンバーのポテンシャルを上げるために K&N の純正交換タイプのエアフィルターを取り付けしているんですけども、カタログ数値でだいたい10馬力ぐらいアップしている状態なんですね。なので元々の JB64 の64馬力から74馬力に上がって、かなり乗りやすいジムニーにはなっているんですけど、やっぱりまだ走り出しとあと低速域を上げたいなと思って、注目度はかなり高いんですけど、ちょっと怪しいパーツを取り付けてみたいなと思います。でその怪しいパーツっていうのがこのバッテリーに取り付けるパーツになります。このバッテリーのマイナス端子とボディにつなぐアーシングケーブル、アイスワイヤー製のアーシングケーブルを今日は取り付けてみたいと思います。結構アイスワイヤーのアーシングケーブルって聞いた方もいると思うんですけど、オカルト系のパーツですよね。正直自分もちょっと効果があるのかどうか疑ってるようなところがあります。今日は実際に取り付けてみるので、その効果を体感できるのかどうか確認してみたいと思います。じゃあ実際のアイスワイヤー製のアーシングケーブルをちょっと見てみたいと思います。でこれがアイスワイヤーになります。でジムニーの JB64 とあとシエラの JB74 に関してはこんな感じにキットで販売されているみたいです。アイスワイヤー本体とバッテリーとつなぐためのアイスエクステンション、あとはボディとつなぐためのアイスボルト、この3つがセットになっているみたいです。でアイスワイヤー自体結構取り扱い店が少なくて、安心して買う場合はプロショップさん、例えばジムニー専門店で行くとレインボーオートさんで、自分が今回買ったのはウィズコーポレーショングループのコックピット大泉さんで購入しました。その辺の量販店で気軽に買えるっていうようなそういうものじゃないんですよね。でこのアイスワイヤーなんですけど、特殊な処理がしてあるとはいえアース線なのでそんなに高いものじゃないかなと思っていたんですね。キットでだいたい1万円ぐらいで買えるのかなと思っていたんですけど、ここ見てわかるように3万1000円税別でですよこれ。で送料を入れるとだいたい3万5000円ぐらいかかっちゃったんですよね。気軽に試せるようなそんなパーツじゃなかったのがちょっとびっくりしましたね。このアイスワイヤーの値段の高い理由っていうのがマイナス196度の液体窒素にだいたい24時間ぐらい漬け込んで凍らせることによって金属の原子レベルでの配列を整える、そんな処理がしてあるみたいなんですね。このワイヤー自体を見るとかなり高密度の品質の高いワイヤーを使っているので、質はすごくいいのかなと思うんですけど、例
たしてこれを取り付けるだけで本当に走り出しと低速域が改善されるのかどうか、まだちょっと信じられないですよね。まあ、原子の並びを整えているので電気の流れはまあ良くなるんだろうとは思うんですけど、この車の走りがこのワイヤーだけで変わるっていうのはちょっと本当に取り付けて実際に走ってみないとまだ信用はできないですよね。とりあえずちょっと取り付けてみます。で、取り付けはすごく簡単で、まずこのバッテリーのマイナス端子にアイスエクステンションを取り付けます。で、まずはこんな感じにアイスエクステンションを取り付けました。で、このアイスエクステンションを取り付けずに直接マイナス端子の方へアースを取っちゃうと、最近の車ってこんな感じに充電センサーがついているので充電不良を起こしちゃうみたいなんですね。なので必ずこのアイスエクステンションを通してアースを取らなきゃいけないみたいです。これで取り付け完了です。なんかこのアイスワイヤーなんですけど、こんな感じに矢印が書いてあって取り付ける方向性があるみたいですね。ちなみに付属のアイスボルトはボディ側にこんな感じに取り付けています。じゃあちょっとエンジンをかけてみます。なんかエンジンスタートとアイドリングが滑らかになったような感じがしますね。ちょっとじゃあ走らせていきます。なるほど。